です。クン参上。クラスガイです。チューチュー、こんにちは、マホコです。クラスガイです。クルリン、こんにちは、ミナツです。あ、確かに先輩とずっと会ってないから、会ってるのもわかるし、でも私たちはいたから、1年間同じメンバーじゃん。ね、どういう人が同じクラスなのかなとか、修学旅行もあるし。ね、あ、担任の先生。あー、ね、あー。はい、ということで、今日は中学校初日のナイトモーニングルーティーン。初めてですね、ナイトモーニングルーティーン。確かに2つの動画を1個で見れちゃうよっていう。お得だって。お得ですね。私は中学校初めての入学前日と当日のルーティンになっているので、貴重な動画になっているので、では早速見ていきましょう。レッツーゴー。はい、ということで、初めはリリカちゃんから。はい、どうぞ。はい、夜だよ。夜だよ。こんにちは。今、明日の準備をしています。いつもこのリュックで学校に行ってます。学校には日焼け止めとマトメージ、アホ毛消すやつと筆箱を持ってってます。櫛は大事ですね。あとは何持っていくっけって考えてる。あと特になさそうですね。はい、歯磨きしてます。これはウサギの歯ブラシ。あー、ついた。あー、やってたね。知ってんの？うん、見た。電気を消しました。はい、ぬいぐるみたちに囲まれて寝てます。はい、明日も学校頑張ろう。朝になったよ。おはよう。ストレートアイロンをします。うねってるからね、朝は。ちょっとだけ巻きます。ちょっとだけ巻きます。2回目大丈夫だから。日焼け止めを塗ります。いいね。はい、学校に行く準備ができました。マスクもしてね。スクールメイクはしなくなりました。はい、日焼け止めのみです。以上です。中2から変わったことは、スクールメイクを日焼け止めだけにしたことと、バッグの中に入れるのを少なくなりました。ああ、くしめっちゃ入れてたじゃん。確かに、すごい。くしは1本に入れました。もうなくさないから。はい、ということで次は私です。はい、今からお風呂に入っていきます。バイバイ。で、これモムプリっていう肌がツルツルになるやつをつけます。で、あとは入浴中はお水を飲みます。で、でこのリーファのコロコロとキュレルのクリームで、これはフィーノのヘアオイルです。パジャマ似てる。これを全体につけます。はい、自由自由。で、リーファのドライヤー。え、マジ？これめっちゃなんかずっと使ってるとなんか髪の毛がツルツルになるって感動聞いたので買ってもらって使ってます。なんでこの、あ、なんか肌荒れしてるねみたいな話をしてました。で、グッと。で、歯磨きをします。で、歯磨き粉はオーロラ2です。で、寝ます。バイバイ。朝、はい、おはようございます。はい、おはようございます。よく見るかな、はい、イエーイ。顔を洗います。あー、かわいい。つけ方、顔、いつも水あで待って、ずれてる。だいぶ水洗いが終わったら、この CNP のスプレーをしてから導入化粧水を塗って、まあ、いつも夜と同じやつをつけてます。顔がむくんでるのでいつもマッサージをしてます。で、寝癖がすごいので寝癖直しをつけます。はい、で、櫛で溶かします。で、朝ごはんはこれを食べます。で、なんかこれは身長が伸びるやつです。で、また歯磨きをします。なんか髪の毛を入れます。その前に日焼け止めを塗ります。日焼けしちゃうので毎日塗ってます。で、学校に持ってくるやつは違うんですけど、このイニスフリーのパウダーをつけます。全体につけます。変わるよね、めっちゃ。で、ちょっと肌荒れしてたのでコンシーラーつけます。ヘアビューラー 4D でストレートにしていきます。で、髪の毛は結ばないといけないのでポニーテールにします。で、リップバームを最後につけて行ってきます。結んでるのが新鮮かなっていう感じなんですけど、
前の時はさ、私服だったからさ、行ってきますって言ってたけどさ、なんか隠してるのが中学生になったんだなってめっちゃ感じた、ね、ランドセルのコナちゃんをもう見れなくなると思うとちょっと寂しい、母性が母性が働く。でも特に変わったことはないと思います。荷物が変わったかなっていう、制服になったっていう感じです。はい、はいはい、ということで次はまほこちゃんの、はい、言ってみます。お風呂に入る準備をします。ルシュが泣いてました。で、上がりました。まず化粧水を塗ります。白ジュン使ってます。で、この時に顔のむくみをしっかりとってリンパも流してやってます。で、眉毛をゴリゴリするのが好きです。なんか気持ちいいし、むくみもめっちゃ取れます。で、次に髪のオイルケアをしてきます。髪短くなってからめっちゃ楽になって、オイルの量とか変わりました。短いと楽で、かしてます。で、パックですね。パック姿が大事な日の前ということでメディヒールを使ってます。で、パックしながらドライヤーでストレッチもやってます。なんかながらダイエットじゃないと続かなくて、だからストレッチしながらドライヤーで乾かしておりました。そしてまたマッサージしていきます。で、次ストレートアイロン、次に足のマッサージをしていきます。足は筋肉がもう一日する、筋肉一日使うともうめっちゃ固まっちゃうので、しっかり柔らかくしてほぐしてます。これなんかね、まだ毎日続けられてるんですよね。あれ、おやすみってしてます。朝になりました。おはようございます。コンタクトつけます。で、蒸しタオル、やっぱいいこれ、で白ジュンですね、朝も。朝もしっかり目にむくみをつけます。眠くなる、なんか逆に寒そう、なんか寝ちゃうのたら日焼け止めですね。この日焼け止めめっちゃ白くなるし、なんか日焼け止めの効果もすごいらしくてめっちゃいいです。で、アイロンで、朝もセラティスを塗ってます。行ってきます。バイバイ。おー、女子力って感じ、ね、なんか変わったことありますか？新級だから、ここあるとかじゃない。じゃあ次、最後みのつちゃんです。はい、はい、こんにちは。あ、こんばんは。今お風呂から上がって、このなんだっけ、フーミーの化粧水ローションを塗ります。なんかこれサラサラしてるから落ちてきちゃうので、いつもこうやってやってます。かわいい、やばそれ悪意 ありますよね絶対。それで夜もなんか次の日の朝むくまないようにリンパのところだけ流しておきます。あと、この眉毛のところめっちゃ大事で、目が腫れなくなります。で、髪の毛を乾かしてアイロンをして次の日の準備するんですけど、ちょっと何言ってるか分かんないけど、新学期なので筆箱だけでした。あー、眠そう。眠くない？髪の毛もそうさ髪の毛を結びます。髪の毛を縛るって言ってます。サングルティーザーで溶かして、眠い眠そう、完成、行ってきます。いいです ね、 いいね。変わったことは、私夜お風呂上がってアイロンをするんですよ。その時に前髪もやるから、朝前髪はあんま癖がつかないくなって、だから前髪いじんないでもいける。あ、時間短縮、そうそうそう、寝る前にね、アイロンかけるのいいよね。うん、めっちゃいい。ちゃんとマッサージしようって思いました。それやってないの私だけです。すいません、本当に。
当にみんな中学生になってなんかちょっと新鮮な感じする、ね、なんかファンハちゃんと同じ代の人多いと思うので、うん、確かに参考にしてもらえたら嬉しいです。はい、マッサージちゃんとしようと思ったのとヘアアイロン寝る前にかけるの大事だなと思いました。私は蒸しタオルやってみて、うん、やってみようかなと思います。今日も最後見てくれてありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。担任の先生だね。